な。何なんだお前は。驚いたか。そりゃそうだよな。自分と同じ顔だからな。正体を教えてやるよ。俺はな、ビクセンに作られたお前のレプリカさ。俺の偽物か。決めつけるな。自分が本物だからっていい気になりやがって。俺とお前は姿も力も同じさ。でも一つだけ決定的な違いがある。俺はお前みたいに臆病じゃない。俺が臆病だと？お前は闇に怯えてる。自分の中にある闇が怖くて怖くて仕方ない。でも俺は違うぜ。闇を受け入れ、闇の力を自由に使いこなして。そうさ、お前は俺に勝てない。おい偽物、さっき言ってなかったか。お前は俺に勝てないって。ふん、俺は生まれたばかりなんだ。これからどんどん強くなる。次に戦う時がお前の最後だ。次なんてない。ハいい気分だ。闇を操るっていうのはさ、お前絶対損してるぜ。こんなに楽しいのに闇を恐れるなんてな。黙れ。ふん、怖がりのくせに強がりか。じゃあな本物、次を楽しみにしてな。待て。俺が臆病だと？どうだ本物は。ただの怖がりだな。あんなやつすぐに超えてやる。その前にもう一人の勇者と会ってみたくはないか。ソラってやつか。今この城に来てるんだよな。片付けてほしいのか。さてなあ、役に立ってもらうぞ。任せときな。本物のリクもついでにソラも俺の敵じゃない。どこだ！出てこい偽物！偽物？果たしてそうかな？
何が言いたい。あいつはただの偽物だろ。だがあれこそが君の本来あるべき姿とも言える。彼は闇を受け入れている。かつて私という闇を受け入れた君のようにだ。今となっては闇を恐れる君の方こそ偽物なのかもしれん。俺がいつ闇を恐れた。カードが作り出した世界で君は必死に闇と戦ってきた。必死すぎるほどにな。闇を恐れているからこそ必死になるのだ。黙れ。強情だな。では望み通り戦い続けたまえ。そのうち君にもわかるだろう。闇に逆らうのは無駄だと。